それでは御言葉を開く前にお祈りしましょう。愛する天のお父様、このようにあなたの御恵みと見守りがいつも注がれていることを感謝します。本当にコウケリー家があなたの御言葉によって支えられたように、また気づきが与えられたように、私たちもあなたの御言葉によって支えられ、導かれ、気づきが与えられ、そして成長していくことができますように、今この時をどうぞ祝福して用いてください。私たちの主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。それでは御言葉を開きましょう。今日の御言葉はマタイによる福音書の7章13節ですね。13節14節それではいつものように一緒に読みましょう。今日は2節だけですね。13節から14節まで。3、はい。狭い門から入りなさい。滅びに通じる門は広く、その道も広々として、そこから入る者が多い。しかし道、命に通じる門はなんと狭く、その道も狭い、細いことか。それを見出す者は少ないということですね。引き続き三条の説教の学びを続けていきたいと思います。ちょうど1週間前ですね、ワールドカップが終わりましたけれども、ワールドカップ皆さん見られましたか？サッカーワールドカップロシア大会、今回の大会僕はほとんど見てないんですけれども、話に聞くところによると、決勝トーナメントはですね、 PK 合戦がすごく多かったということらしいんですね。で、 PK 合戦っていうのはどういうものかというと、試合を行って90分試合を行って、その後延長戦があるんですよね。何分かは忘れましたけど、それでも、勝者が決まらなかった場合には PK 合戦で、勝者を決めると、サッカーの場合はそのように最終的に、勝者が決まらなかった場合には PK 合戦をするっていうルールがあるんですけれども、しかし他のスポーツではですね、面白いルールがあって、例えばラグビーする人いますか？この中でラグビーっていうのは決まった時間ですね、前半後半、試合をして、勝者が決まらなかったらどうするか知ってますか？知ってる人。ラグビーはね、延長戦がないんですよ。で、 PK 戦みたいなそういうものもないんですね。何をするかっていうと、ラグビーはくじ引きをするそうです。これだけ一生懸命ですね、何十分も戦って、体力も使ってですね、いろいろ本当に戦術も考えて、最後の最後の最後の最後でくじ引きなんですよね。すごい面白いと思いませんか？実はくじ引きっていうのは、例えば選挙でもそうらしいんですよね。日本の公職選挙法ですけれども、2人のもし、立候補者がいて、投票数が全く同じだった場合にはどうなるかっていうと、くじ引きで決めるっていう公職選挙法で書かれている部分がある。そういうふうに何かを決めなきゃいけないってことが私たちあるわけですよね。私たちの人生、個人的な歩みでもそうですよね。何かをいつも決断しなくてはいけない。私たちは決断することを毎日毎日しています。で、決断することが得意な人もいると思うし、決断する人が苦手な人っていうのもいると思うんです。悩んでしまう。で、人生において大切な決断ならなおさら難しいっていうこともあるわけですよね。で、選択を迫るってどうですか？皆さん、何か他の人にあなたはどうしなさい、これかこれを選びなさいって、選択を迫るって、なんか迫られた側としてはなんかあまりいい気持ちしないこともあるかもしれないですね。で、じゃあ聖書をどのように、語っているかというと、実はですね、聖書は私たちに選択を迫るんですね。選択を迫る。で、今日の、部分から13節から始まって7章の最後まで私たちは順々に見ていきますけれども、その中で2つの選択が繰り返してきます。そして2つの選択のうち、どちらをあなたが選択しますかっていうことを、語られるわけですね。もう具体的に言うとこれです。今日の読んだ部分が狭い門と広い門、その次に出てくるお話が良い木悪い木、その次が御心を行うか、それとも御心を行わずに主よ主よと口だけで言うか、最後に出てくるのが岩の上の家と砂の上の家。イエス様の教えは、
今までさまざまなことをイエス様は語ってきたんですけれども、最終的には何で終わるかというと、あなたはどちらを選択するんですか、どちらを選びますかということで終わるんですね。実はイエス様はこの三条の説教の中で一番初めから二者択一を教えてるんですね。これも皆さん見慣れたスライドだと思いますけれども、これです。外側だけの義か内側から始まる義なのか、もう何度もこのことは説明しているので、今は説明省きますけれども、どちらをあなたは選択するんですか。偽善者のようになるんですか、外側はきれいに見えるけれども中は汚い偽善者、それとも内側を清めてもらうのか。内側を本当の意味でイエス・キリストによって内側が清められ、そして内側が清められれば外側も清められる、そのような歩み方を、どのような歩み方かというと、それは神様を天の父として歩むということも考えていきましたね。でイエス様のこの三条の説教の中での繰り返しの教えは何かというと、あなた方は良い選択をしなさい。2つの選択肢があります。良い選択をしなさい。先ほど言ったのサッカーの PK 合戦とか、ラグビーとか選挙のくじ引きっていうのは本当にですね、オプション B とオプション A の違いが本当にもう均衡している時の最後の手段ですよね。最後の手段、もうどっちを選ばれてもまあしょうがないっていうぐらいの本当に均衡した場合の、選択。しかしイエス様が、教えている2つの選択ですね、例えば狭いもんと広いもん、どちらを選びますか、これ全然均衡してないんですよ。2つはもう明らかにこっちの方が絶対いい。今日の教えで言えば、明らかに狭いもんの方が広いものより絶対いいって明らかなんですよ。外側だけの義、内側だけの義比べたら内側から始まる義の方が絶対いいってもイエス様が強調してるわけですよね。そのようにまあ悩むことが必要ないぐらい明快な選択肢です、イエス様の教えは。また、現実を歩みましょうっていう話を聞きましたけれども、その中でも神の国とその義を第一に求めなさい、これも二者択一の生き方ですよね。神の国を選ぶんですか、それともこの世を選ぶんですか、二者択一ですね。それでは二つの門に目を向けましょうか。二つの門の違い、対比ですね。今日の御言葉、短い御言葉ですけれども、詳しく見ていくとこのような違いがあります。狭い門は道は細い、そして見出すものは少ない、しかし最終的にはそれは命へ導いてくれるわけですね。広い門はどうかというと、広い門は道は広々している、入るものが多い、しかし最終的には滅び、滅びに向かっているんだ。でこの二者択一って皆さんどうでしょうか。二つのうち絶対選ばなきゃいけないって、僕はよく考えたくなることは何かというと、A がいいんですか B がいいんですかって言われて、どっちが決めかねるときに、なんか妥協案ないんですかみたいなね、 A と B の間の道はないんですかとか、もしくは、選ばないっていう選択肢はないんですかっていうふうにも思っちゃいたいんですね。で、最近の今のこの世の文化の流れっていうのはよくポストモダンって言われるんですけど、もしくは相対主義っていう言葉もよく使われますね。そのような文化の流れの中で、このどっちか2つ選ばなきゃいけないっていうのは結構ですね、嫌われる考え方なんですよ。どのような、多くの人はどのように考えるかというと、例えば、結局どっちの道を選んでも最終的にたどり着くところは同じなんでしょうって考える人も多くいます。皆さんよく聞いたことあるかもしれませんけれども、山を登るときにこっちから登ってもこっちから登っても最終的に、てっぺんに行くのは同じところに行くんだから、どっちの道も通ってもいいじゃないか、目的地は結局同じなんでしょうというふうに考えたい人も、いるし、もしくは、どっちの入り口どっちの道があったとしても、それが最終的にどこに行くか、最終的な、この目的地がどこなのかなんて誰にも分かんないじゃないか、
はっきりとしたこと言えないでしょ誰もって。だからどっちの道を絶対選択しなきゃいけないとか、どっちを行ったらいけないなんていうことは言えないじゃないか、そのことをはっきり断言するのは失礼なんじゃないかっていうのが、まあ今のこの文化の流れですね。そういうふうに考えることは、しかし聖書の教え、そしてイエス・キリストの教えは何かというと、いや違うんだよ、2つしか選択肢はないんだよ、2つ。そしてその2つの選択肢の先にあるものは命か滅びか、この2つしかないんだよって言うんですね。ですから選択肢は2つしかありません。広いもんか広い道か、狭いもん狭い道か、このどちらかを私たちは選ばなくてはいけないんですね。決断しなくてはいけない。もう少しこのことを考えてみましょうか。なんで2つしか選択肢がないんでしょうか。3つも4つも5つもあったらいいんじゃないでしょうか。もしくはこの2つの妥協案があったらいいんじゃないでしょうかと思いませんか。なんで2つしか選択肢ないんでしょうか。そのことをちょっと聖書の一番初めの頃からですね、考えてみましょうか。もともと一番初めは道は一つしかなかったんですよ。神様がこの世界を作られた時、神様がこの世界を創造し人間を作り、全てが非常に良かった世界では道は一つしかありませんでした。それはどういう道だったかというと、命に続く道しかなかったんですね。そうですね、その時には、全ての人が神様との完全な関係の中で生きていて、神様は命の源の神様ですから、神様との素晴らしい関係の中では命というものしかなかった。それがもともとの神様のプランです。これがもともとの神様のデザイン、全ての人が例外なく命の道を生き、そして神様と共に生き生きと生きる。この時には死とか滅びっていう現実はまだなかったんですね。その次に何が起きたかというと、実は滅びという道をこれは人間が作ってしまった。どのようにして作ったかというと、それは人間が神様を神様としない罪ということを犯すことによって滅びの道ができてしまったんですね。これは神様が作った道じゃないんですよ。滅びの道は人間が神様から離れることによってその道を作った。そしてその道を作っただけではなく、同時に命への道も自分でですね破壊してしまったんです。命への道を自分で閉ざしてしまった。それが罪の結果です。ですからここでの大切なポイントは、もともとの神様の計画は命の道だった。しかし人間が滅びへの道を作ってしまった。そして命への道を断ち切ってしまったんですね。しかしここで終わりません。次に何が起きたかというと、それは神様が私たちに救いの道を与えてくださったんですね。その救いの道は何かというと、滅びへの道を歩んでいた私たち、それ以外に選択肢がなかった私たちにイエス・キリストという道を与えてくださったから。だからこのまあこれを広い道狭い道、この狭い道を通ればもう一度命を私たちはいただくことができるんだよ。滅びに行くことではなく命を得ることができるんだ。イエス・キリストを通して、イエス・キリストの十字架を通して。ですからイエス様はこのようなことを言いました。皆さん一緒に読んでみましょう。3、はい。イエスは彼に言われた。私が道であり真理であり命なのです。私を通してでなければ誰一人父の身元に来ることはありません。私はここですね。私が道であり命であり真理なのです。私を通してでなければ誰も父のもとに来ることができない。父のもとに来て命を得ることができないんですね。だから二者択一なんです。私たちは今ここにいるわけですよ。この辺に
そのまま大きな道を通って滅びに向かいますか、それともイエス・キリストという狭い門を通って命に行きますか。もう一つ読んでみましょうか。3、はい。私は門です。誰でも私を通って入るなら救われます。また安らかに出入りし牧草を見つけます。私たちには2つの選択肢しか与えられません。そして私たちは決断をしなくてはいけないんですね。じゃあもう一つこの2つの門についてもうちょっと考察していきましょうか。多くの人は広い門に行くっていうんですね。なぜ多くの人は広い門に行くんでしょうか。何だと思いますか。なんで多くの人は広い門に行っちゃうんですか。滅びがあるっていうの分かってるのに。一つの理由は狭い門は見つけることが難しいんですね。見つけることが難しい。大きいものって見やすいですよね。大きいから。でも小さいものは見つけるのが難しいわけです。小さいから。だから、そこにあるってことが気づかないわけですね。見落としてしまう。まあ、ある意味私たちクリスチャン、私たち教会、また森先生のような宣教師の方の働きの大事なことは何かというと、それはこの狭いものを見出してない人に対して、ここに門があるんですよ、ここから入りましょう、ここに命があるんですよっていう、私たちはそれを宣言していくのが私たちの役目ですよね。大事な、聖書の中にこのような言葉があります。読んでみましょうか。3、はい。しかし私たちは十字架につけられたキリストを述べ伝えるのです。ユダヤ人にとってはつまずき、異邦人にとっては愚かでしょうが、しかしユダヤ人であってもギリシャ人であっても召された者にとってはキリストは神の力、神の知恵なのです。なぜなら神の愚かさは人よりも賢く、神の弱さは人よりも強いからです。十字架っていうのはもともと何かっていうと、これは呪いの象徴です。呪い、苦しみ、恐れの象徴ですよね。ローマ帝国はこの十字架っていう最も苦しい、最も痛みを伴う、そして最も恥を伴う死刑の仕方をして、人々を恐れさせてたんですね。ローマ帝国に逆らうとお前らこうなるんだぞって、みんな十字架を見るのが嫌だ、怖いから十字架なんて見たくない。十字架を見た人は自分の胸を打ち叩いてこう言ったそうです。私は絶対こんな死に方はしたくないって。十字架ってそういうもんですよ。誰も見たくないんですよ、十字架なんて。しかし実は十字架が神の知恵であった。多くの人は十字架なんて愚かなものだと思ったんですね。しかし実は十字架というものが狭き門、命に通じる道だったんですね。だから多くの人はこの十字架を通して狭き門に入ろうとはしません。じゃあ広い門とか広い道って何なんでしょうか。広い門、広い道って何なんでしょうか。何だと思いますか。例えば、まあ、一つ言えることは何も決断しないことです。先ほど言いました、私たちはもう全てがこの広い道、滅びの道に進んでいる。何も決断しないっていうことはもう自動的に滅びの道に進んでいくことになります。それが広い道の一つですね。まあ、何も決断しない、何も知らない、日本の歌で時の流れに身を任せってありますよね。時の流れに身を任せて、そのまま行ってたら私たちはみんな滅びるんですよ。残念ながら他にもいろいろあるでしょうね。例えば自分の努力、まあ、先ほどの、考えた偽善者たちっていうのは自分たちの力とか自分たちの努力によって神様に愛されよう、
受け入れられようとしていた人たちですよね。ルールを守ること、律法を守ること、また善行を積むこと、修行をすること、そういうのってなんか、これだけやってるんだから、神様は救ってくれるのが当たり前だよねって思いたくなりますよね。しかしそれは広い道、実はそうじゃないんですね。狭い道は実はイエス・キリストの十字架の恵みに頼るということです。もう一つの、質問、じゃあなんで多くの人は、さっき言ったのはなんで多くの人が広い門に行っちゃうのかということでしたね。なぜでは狭い門になんで入らないんでしょうか。狭い門を見つけた人は、なんでそこに入っていこうとしないんでしょうか。一つの理由は狭い門っていうのはそれは苦しみの道だからですね。苦しみの道、十字架っていうのは苦しみの象徴です。そしてイエス様は言いました。あなた方はもし弟子になりたいならば自分自身の十字架を背負って私についてきなさい。十字架を背負ってイエス・キリストについていくというのはどういうことでしょうか。それは死を歩むということです。多くの人は信仰に入ると、なんかいいことが起こるんじゃないか、自分の問題が解決されるんじゃないか、繁栄するんじゃないか、繁盛するんじゃないかと思って、キリスト教の信仰に入る人も多くいるわけですね。しかし実は十字架の道っていうのはその逆です。まあ、狭い門考えてみて、人が一人ぐらい入れるですね、狭い門だったとしたらそこを通るためには私たち大きな荷物を持って入ることができないんですね。スーツケースとかですね、大きな車とか、大きな家とかそういうものを持ってそこに入ることできないじゃないですか。そこに入るためには私たちは私たちの持っているものを捨てなきゃいけないんです。全てを捨てなきゃいけない。そして狭い門、この狭いっていう言葉のもう一つの意味は難しいっていう意味があるんですね。難しい、信仰を持つことによって私たちの人生は楽になるんでしょうか、全ての問題が消え去るんでしょうかって、そうではありません。実は十字架の道というのは苦しみの道、痛みの道、そして忍耐の道です。その中でイエス様が歩まれたように私たちは信頼できますか。神様を信頼し、そしてそれが命に導かれるんだっていうことを信じることができるかっていうのはとても大事な質問なんですね。皆さんイチローさん覚えていると思います。浅輪一郎さん、でイチローさんがですねこの間証を送ってくださったんですね。イチローさんはですねよくケネウィックにバイブルスタディをしていて、その一郎さんと僕はですね多分3回か4回か5回ぐらい一緒に行ってですね、でとても、ケネウィックでの交わりを楽しまれて、そして、彼にとってとてもその交わりがですね大きな影響を与えたんですね。ですからこの間ケネウィックに来ますと言ったら、ぜひケネウィックの人に僕の証を読んでもらってくださいって渡してくださいました。でその証の一部をですね、抜粋して皆さんに、お知らせしたいと思います。一郎さんの証読みますね。私は2016年7月24日、日本で洗礼を受けました。実はその2年前頃から姉のがんの治療が始まっていて、妻を通して知っていたキリスト教がもしかしたら奇跡を起こしてくれるのではないかと思い、また仮に奇跡が起こらないにしても姉に希望を持たせて希望をもたらしてくれるのではないかと思い、私はクリスチャンになりました。ある意味、このクリスチャンになることが何か今の状況を変えてくれるんじゃないか、姉を癒してくれるんじゃないか、姉に希望を与えてくれるんじゃないかと思って、期待してクリスチャンになったわけですね。しかし姉は私がバプテスマを受けた2週間後に入院先の病院で亡くなりました。49歳でした。慌ただしく葬儀を終えアメリカに戻りましたが、姉の冷たい手と母の怒りと父の沈黙が私の頭に残り続けました。私はイエス様が私たち家族に一体何をしてくれたのかと嘆きたい気持ちを抑えるために、たった2週間の信仰生活ではやはり仕方がなかったと自分に言い聞かせ続けました。
悶々と過ごしているある日、シアトルでお世話になっていた長老教会の中西牧師から出張礼拝に誘われました。その集まりには、すでに親しくなっていた日本人のクリスチャンがいたので参加することにしました。私は彼女たちに、このケネミックの方たちですね、私たちは彼女たちに会うや否やバプテスマを受けたにもかかわらず2週間後に姉が亡くなったという理不尽さを報告しました。私はどこかで慰めてもらえるだろうと考えていたのです。あるお方から返ってきた言葉は、全く私の予想に反するものでした。あなた、これからもっといろいろなことがあるわよ。しかしその言葉は、その時の私には、あなたこれからもっといろいろなことがあるわよ、でも大丈夫よ、イエス様がいるからと言っているように聞こえました。一郎さんはクリスチャンになったけれども、目の前にある問題は解決しなかったんですね。むしろ悪化しました。お姉様が亡くなられて。しかし十字架の道を歩むってある意味そういうことも多くあるわけですよ、ね、しかしその中で十字架の道を歩むときにイエス様が共にいるんだということを彼は味わうことができた。そして一郎さんは今日本で神学生をして、もうこの間ケネックの方々にですね、一郎さんが今日本で神学校行ってるんですよって言ったらすっごいびっくりしてましたね。すごい喜んでました皆さん。あの一郎さんがって言って、その一郎さんの、証は最後このように書かれています。私の恵みはあなたに十分である。私の恵みはあなたに十分である。実は私たちはこの広いもんなのか狭いもんなのか、滅びの道なのか、命への道なのかって、この選択するってあたかも自分がなんとかですね、全てを振り絞って選択しなきゃいけないって、思いがちなんですけど、じゃあそうじゃないんですよ。まずあるものは何かというと、それは神様の恵みです。神様の恵みがそこにあるからこそ、私たちは狭い道、苦しい道であったとしてもイエス・キリストの道を歩むことができるんです。皆さんはこの神様の恵みを今経験しているでしょうか。まずその恵みを経験すること、そしてだからこそ私たちは決断できるんです。イエス・キリストの十字架の道を歩もう。お祈りしましょう。愛する天のお父様、あなたが私たちに真理を教えてくださっていることを感謝します。私たちには2つの選択肢しかありません。広いもんなのか狭いもんなのか、その中間の道もないし、また決断しないっていう決断すらもありません。どちらかを決断しなくてはいけない。イエス様が狭いもんを選びなさい、十字架の道を歩みなさいと私たちに励ましを与えてくださっていることを感謝します。私たちにはその良い決断をするためにはあなたの励ましが必要であり、あなたの恵みが必要です。十字架の道は苦しみの道、忍耐の道、痛みの道ですけれども、しかし十字架の道は命への道です。神様、どうぞ私たちの信仰を強めてください。私たちが今のこの苦しみや忍耐の中で命への希望を失うことがありませんように、むしろイエス様がそうであったように、私たちは死ぬからこそ生きる、また私たちは自分の命を捨てるからこそそれを得るのである。今この現実の中でそのような信仰を持ち歩むことができますように、私の恵みはあなたに十分である、あなたの恵みを日々私たちに与え、私たちが恵みを持って歩むことができますように、主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。それでは献金を持って主を賛美礼拝しましょう。